からの手紙。神原くん、どないしはったん？あ、彩香さん、僕の他に誰か来てたりする？え？他には誰も来たらへんよ。そっか。あ、愛ちゃんは？愛は今買い出しに行ったばっかりやけど、愛に用事か？いやいや、彩香さんに用事。そっか、みんないないのか。神原くん、ようよう考え直さはった方がええんと違う？うちは用務やで、今からでも遅うない。そんなよこしまな気持ちは消しよし。はい？うちに惚れてしもて我慢できんと告白しに来はったんろ？違う！ちゃうの？これだよ、これ。あ、はがき？そう、母からまたはがきが来たんだよ。でもなるべくならあの母の寄稿は最小人数にしか見られたくない。どうせ今回もふざけた格好をしてるに決まってる。気持ちはわからんでもないわ。だろ？人がいないなら大丈夫だ。この前彩香さんからもらった人よけのお札もさっき写真館の周りに貼ってきた。彩香さんの結界の上にさらにお札となれば誰も寄りつかないだろ。あ、それは大手るし、良い周到なんは感心するけど。へえ、そういうことだったの。秋人、こんにちは。だー、三月、栗山さんもって、ヒロミまで。なんでバカだな、アッキー。いきなり新道写真館の気配が消えたんだ。この地域の当主ともなれば異変に気づき駆けつけるのは決まっているだろう。うわー、盲点だった。人よけしたいはずが全部裏目に出てしもたな。さあ、早速明人のお母さんからの手紙をみんなで読みましょう。やめろヒロミ、檻を解け。それはできない相談だ、アッキー。アッキーを捕獲するという行為は愛しの美月からのお願いだからな。美月！だって檻を解けば私たちが手紙を読むことを秋人は全力で邪魔するでしょ。当たり前だ。ならやっぱりそのままね。鬼か、お前は。まあまあ先輩、今回の手紙は緊急を要することかもしれないじゃないですか。もし超大型用務が迫っているとかの警告だったらここにいる皆さんで聞いた方がいいですよ。それはそうかもしれないけど。ほな、思念を具現化するえ。あっくーん、元気知ってる？オラは元気だぞ。今回はまた偉いところから来たわね。毎回エンターテインメント性を失わへんお母さんって素敵やね。俺たちがまともに見えるな、アッキー。人思いに殺してくれ。アッくんが無事戻ってきてくれて、ほら、嬉しいぞ。ケツだけ。毎回微妙に使い方を間違ってますね。あの時に死んでいれば今こんな生き地獄を味わうことも。今日はとっても大事な話があって手紙を書いたんだぞ。大事な話？これはアッくんの体にも関わることだぞ。何か体に異変はないかだぞ。僕の体？もしかして教会の彼方を先輩が取り込んだから何か異変が起こるんですか？でも別になんともないけど。どうなの、彩香さん。でも確かに神原くんの力は強大やさけ、それを取り込むことによってのリスクや不具合が起こったかて何も不思議はないけどな。でももともと僕の中にいたものだ。それにその後も何の変化もないよ。相変わらず汎用のままだ。とにかく続きを聞いてみよう。この手紙を送るちょっと前にほら、アクに荷物を送ったぞ。確かに届いてたな。中身は何だったんですか？いたって普通だったけど、米とか食材とか、あと日用品に混じってこんなものが入っていたな。石ですか？まさか用務石？彩香さん、
これ何かわかる？どれ？用務石とちゃうみたいやな。こんなん見たことあらへんわ。一緒に入れてた石は近くの河原で綺麗だったからアクにあげると。ざけんな！アッキー、気持ちはわかるが落ち着け。その荷物の中に厳重に封印された卵が入っていたのは見た。卵？確かに干渉剤で厳重に包まれた卵がワンパック入ってたな。何か曰く付きなものなのか？いや、スーパーなんかに売ってる普通のやつだったよ。カモフラージュかもしれませんよ。あの卵は消費期限が切れてたぞ。いやー、オラのうっかりもの、ごめんね、あっくん。ゾウさん、ゾウさん。というわけで、お腹壊すといけないから、あの卵は食べちゃダメだぞー。バイビー。僕もう泡になって消えたい。もうその卵食べたらどうだ、アッキー。それは嫌だ。